はい、おはようございます。屋根の山村の山村です。今日は2月の10日木曜日、私の住んでおります新潟市秋葉区は今また雪が少しぱらついてきました。やはり2月ですので、やっぱ気温もなかなか上がらずに雪解けも遅いですね。雪もなかなか溶けてくれません。そんな中で私たち、外の仕事ですので屋根、外壁の工事しているわけですけども、雪をのけしながら、気をつけて作業を進めていきたいと思います。それでは今日も一日、頑張ります。